で、これあとつながってると邪魔になりますんで、これは切っちゃいます。まあ、これを切ります。そうするとこれで体の正中が取れますね。で、一番目につく器官、このひげみたいの、はい、これがですね、何だと思います？これがですね、魚でいうところのエラです。よく見ると一つ非常に細かい、まあ、白片って言いますけど、ひだがですね、ずっとつながって、串エラって言います。串のようになったエラって言うんですけれども、これでガス交換をします。ですから両サイドに一つ一つ。というのはなぜかっていうと、これこういうふうになってますよね。で、こっから水を吸い込みます。というと、このエラを水が洗うんですね。まず最初にエラにま水ず最が。初にエラに回って、で、今度ぐーっと中を通って、このろうとから外に水が流れてくる。ですから一番いいところに水が流れる、一番強く入ってくるところにエラがついている。で、あともう一つ目につくのがこの金色の部分、これが人間でいうと肝臓の部分で大きいんですす。ね。魚屋さんだとこれゴロって言って、これを使ってイカの塩辛を作るんですけれど、あとですね、絞ってですね、まあ、これが肝臓です。人間でいうと、ですね、頭足類って、まあ、貝類の仲間、軟体動物と中腸腺って言います。まあ、中腸腺というのは肝臓と同じような役割で栄養を蓄える。ですからこれはまだ若い個体ですから、まだ栄養がしっかりこう蓄えられている状態で、どんどん成熟してくる。まあ、これかなり成熟進んでいるオスなんですけど、成熟してくるとどんどんこの肝臓の栄養が取られて、肝臓ちっちゃくなってきます。精子だとか卵子、卵の方に栄養を渡しちゃって、肝臓はどんどんちっちゃくなる。で、若いうちに肝臓をうんと餌をいっぱい食べて大きくしといて、産卵の時期になるとその栄養を卵だとか、こういう精子だとかに回すっていうことになります。塩から作るならば若いイカの方が。あ、その通りですね。はい、その通りです。若いイカの塩辛の方が美味しいというのと、その通りですね。はい、炭を作る器官、ちょっと押してみます。そうするとここに出てきます。